10回完結講座8小筆。今日は年賀状に挑戦です。年賀状の裏書きに挑戦しましょう。今日は年賀状の練習です。2種類のお手本を用意してあります。ではまず左側から書いていきます。迎春ですね。しっかり少しこのラインの内側をなぞっていく感じで練習してもらえばいいと思います。点線の内側を少し細い目でですね、しっかりスタートは止まってください。しっかりスタートは止まってください。太い細いの変化をつけながらですね、迎春。そして次はこちらからいきましょうか。休年中は大変お世話に、しっかりとなぞっていきます。少し、リズムよく書いた方が美しい線が書けます。あまり慎重にならないように穂先を使ってテンポよく書いていきましょう。長い横側少し神経を使って細く書くとうまく見えます。ひらがなはかなり小さくなります。これはしっかり覚えておいてください。実際に、次回は真っ白い用紙に書いてもらいますので、漢字に比べてひらがなはかなり小さく書きます。まず濁点は後から打ってもらっても構いません。本年度もどうかよろしくですね。本年度もこれぐらいのタッチで書く練習をしてくださいね。本年度もどうかよろしくお願い。画数が多い字は点線の、ラインの内側をなぞって明るく、文字の中が明るくなるように書いていってみてください。ますと、こんな形になります。まずは今日は左側をお見せしました。次回は、明けましておめでとうございますとひらがなの方を書きたいと思います。今日は以上です。今日の年賀状は楽しんでいただけましたか？次回は表書きと合わせての練習になります。